はい、今日も Vlog やっていきたいなと思います。今回は久しぶりに中国通販なんですけど、ちょっとまず最初に前提のお話をするとですね、去年ぐらいからかな、この今画面に出ている炊飯専用液晶みたいなのって一時流行りましたよね。なんかこのシゲゾーンさんってところのなんかツイッターから始まってるブームだと思うんですけど、なんかこういうすごい縦長い、まあ縦長いっていうのか横長いっていうのが正解なのかわかんないですけど、まあ、この長細いディスプレイっていうのがちょっとあって、まあキットなんですけど、ツイッターを表示するとタイムラインが綺麗に見れるみたいな、そういうソリューションです。でシゲゾーンさんで扱われているってことは基本的にやっぱり中国で売られているものってことになるんですけども、この炊飯用液晶はですね、あくまでキットっていう扱いになっていて、本体だけで1万円かな、ケースが別売りなんですよね。こんな感じの液晶パネルと液晶駆動回路みたいなのがセットになっているものと、あとなんかこう金属ケースみたいなのがあったりとか、初めはなんか樹脂ケースみたいなのあったのかちょっとわかんないですけど、こういうキットで売られています。で合わせて買うとだいたい1万5000円弱、1万1、4、5000円ぐらいいくのかな、それぐらいの感じになりますよね。ここ最近また、これでなんか売れそうなんじゃねって思ったのかわかんないですけど、野島がですね、来年の2月の上旬っていう今更感があるんですけど、発売予定になっていて、炊飯用液晶と歌ったんですけど、 SNS 閲覧に最適、今話題の縦型小型ディスプレイみたいな感じで売っていて、多分解像度とか大きさを考えると多分物はほとんど同じなんじゃないかなと思うんですけども、 1920×420 ドットの 8.8 インチの縦長の液晶っていうのをスタンド付きで売ろうとしています。もうこちらに至っては 14,800 円っていうとんでもない値段なんですけど売られてますね。ぶっちゃけですね、多分 14,800 円払ったらフル HD の液晶を買えちゃうので、まあ普通にディスプレイ買うんだったらフル HD の液晶を買った方がスタンドもあるし、いろいろ調整もできるしみたいな感じで、絶対にそっちの方がいいと思うんですけど、まあ、なんかこのロマンがあるディスプレイなんで、いろいろ使い方があるなっていうところですね。今度野島さんが出す液晶も基本的にはですね、スタンドがついていて、電源ボタンと起動変更ボタンみたいなのがちょっとついているので、コントロールのボードは違うみたいなんですけども、まあ、純粋に表示をするだけのディスプレイで、タイプ C で給電して、オルタネートモードに対応しているわけではなくて、ただタイプ C で給電してミニ HDMI で出力するみたいなもんなんですよ。でこれがちょっと売られ始めた頃に私もちょっと気づいてて見てはいたんですけど、正直 Twitter のためだけにこんなディスプレイ置くこともねえなと思って買うつもりもなかったのでスルーしてたんですよ。多分この形状のディスプレイって一番よく使われてるのって多分ルームミラーとかなんかそういうところで使われてるようなディスプレイだと思うんですけど、やっぱりそれなりに台数出てくると値段もこなれてくるってこともあって、なんかそういうソリューションってもうちょっと面白くならないかなと思ってずっと待ってたんですけど、ここ最近日本のアマゾンとかアリエクスプレスでもいろいろバリエーションが出始めてて、ちょっといろいろウォッチしてたんですよ。でシゲゾーンさんで売られているこの液晶のキットとか、今度この野島のエルソニックブランドで出ると言われている、ディスプレイについては、まあ、それぞれ HDMI 入力と電源供給っていう機能しかないので、まあ、表示する機能しかないんですけど、中華通販の方をちょっといろいろ眺めてるとですね、私がウォッチしてたのはこの1個、これで中国で売られているものはもうケースにちゃんと入っているっていう状態で売られているもので、ここのショップのやつは1つがタッチパネル機能がついていて1万円、もう1つがタッチパネルがないんだけど9600円みたいな、なんかそういうソリューションなんですよ。もう1つのメーカーさんが売ってるのがちょっとケースの形状とか違うんですけど、こちらはですね解像度とかは全く同じなんですけど、あのシェルの周りの側の色がシルバーとブラックっていうのが選べて、であと1つだけモデルの中にスピーカー内蔵っていうのがあるんですよ。なので音が出るっていう機能がついてるんですよね。だから多分液晶はそのまま全部同じなんですけど、制御回路の仕様によって音声出力ができるタイプとタッチパネルがついているタイプがあるっていう感じですね。なのでなんかタッチパネルとかスピーカーがついてたら買ってもいいかなと思ってちょっと悩んでたんですけど、やっぱりこういうディスプレイを買っておいてなんか使うっていう感覚で考えると、まあスピーカーがついてるのはそれはそれで便利なんですけど、どちらかというとタッチパネルの方がなんか用途が広そうだなっていう感じがしたので、今回は私ちょっとこのタッチパネル機能内蔵のケース入りの 8.8 インチのタイプっていうのをちょっと輸入して買ってみました。届いたものがこれですね。普通にあのいつものチャイナポストの感じで郵便ポストの中に入ったのでちょっと不安ではあったんですけど、一応こういう段ボール箱に入ったので大丈夫かなということで、テニゾー、ちょっとテニゾーっていうのがわかんないけど、テニゾーの LCD モニターっていうなんか P88-T っていう型番のディスプレイが来ました。中身を出してみます。中身ですけど、
説明書が1枚入ってるんですけど、まあ、ただのディスプレイで、なんかどんなディスプレイにも同じマニュアルをつけてるのかなって感じなので、何一つ読み解く内容っていうのはないんですけど、こういう感じのマニュアルみたいなのが一つと、ノーマルの HDMI とミニ HDMI のケーブルが1本、あと給電用兼タッチパネル用のマイクロ USB ケーブルっていうのがついていました。で、本体がこんな感じですね。シゲゾーンさんのやつ買ったことがないんで分かんないですけど、メタルのケースになっていますね。ちょっとクオリティはあんまり高いって感じじゃなくて、なんか曲げの精度が悪かったりするんですけど、まあこれでディスプレイがショートしたり壊れたりすることはないかなっていうぐらいのちゃんとしたケースにはなっています。右側面か左側面かちょっとまだ分からないんですけど、片側にミニ HDMI とタッチパネル兼電源供給用のマイクロ USB のコネクタがつら位置で出ている感じですね。シゲゾーンさんとかで売られてるやつだと内側にケーブルを差し込んで入り込む感じなんで、横にははみ出さずにケーブリングできたりする感じなのかもしれないですけど、ちょっとこのモデルに関してはつら位置でケーブルが刺さるので、まあ、どうしてもここに2本ケーブルが出てきちゃうって感じですね。裏側を見ると多分スピーカーモデルも想定してこのケース作られてると思うんですけど、メッシュになっている場所が2箇所と、あとこの4箇所ネジがあるんですけど、ベサマウントとかなのかなと思ったら、なんかあれらしいですね、ラズパイのネジのピッチと同じになってるらしいです。だからちょっと中途半端な数字なんですけど、ラズパイを後ろに止めれるようになっているネジ穴がついています。で、今回ちょっと私ラズパイを使わないので、これをちょっとこういう風に机の上に置けるようにちょっとスタンド的にやりたいなと思ったので、先ほどですね、このラズパイ用のピッチで穴を開けた L 字型のスタンド的なものをちょっと 3D プリンターで印刷したんですけど、これを作った後に気づいたんですが、この穴ですね、穴は開いてるんですけどネジがちゃんと切れてないんですよ。 2mm のネジもはまらないし 3mm のネジもはまらないんで、ネジがもう切れてないというか穴が開いてるだけみたいな感じになってるので、パネルを1回分解して内側にナットを入れたりとか内側からボルトで止めたりとかするんだったらいいんですけど、ちょっとこのケースを開けずにこの穴を使ってネジを止めるってことができなそうなので、今回ちょっと省略して両面テープで止めちゃいたいなと思います。で、今回なんですけども、なんでこの液晶を買ったかっていうとですね、サイネージというかインフォメーションディスプレイみたいなのを作りたかったんですよ。以前マトリックス LED を使った、Wi-Fi 端末として使えるこのオートリックスっていうデジタルサイネージはあるんですけど、これはですね、ちょっと机の上で置いて運用するっていうのをやめて他の場所に置いてしまった方が便利だなっていうこともあって、今回はちょっとこれを他の場所に移動する前提でこれを使おうかなと思っています。まあ、今回ちょっと動画の趣旨としては、このディスプレイを使った簡単なインフォメーションディスプレイみたいなのをなんかフリーソフトとかそういうのをうまく組み合わせてかっちょよく仕上げられればなと思ってこの動画を撮っています。ひとまずこのスタンドを取り付けてみたいんですけども、その前にこのディスプレイの上下左右っていうのをちょっと確認したいので、一回 HDMI ケーブルつないでみます。 HDMI ケーブルと電源兼タッチパネルの USB を挿します。どういう向きだろうか。右側が下になってますね。だからこんな感じかな。ケーブルが上の感じの向きが縦向きの状態ですね。ディスプレイのスペック見てるんですけど、ゼロモッドっていう名前のディスプレイになっています。ディスプレイ情報が 480×1920 で、リフレッシュレートが 60Hz、 ビットが8ビットで RGB で SDR 対応っていう感じのスペックになってますね。で、淡い期待を抱いているのはスピーカーとしても実は認識してんじゃないかっていうところを期待してたんですけど、ないですね。デバイスリストの中に音声出力っていうのはちょっとないので、残念ながら、まあ、スピーカーは後付けで付けたからといって音が出るようになる感じではない感じですね。で、画面の明るさの調整とかをするときに、ディスプレイが何台かある家とかだと、このディスプレイそれぞれの明るさを個別に変更したいなっていうニーズがあると思うんですけども、まあ、ディスプレイ本体にその明るさを調整するボタンがついていて、この正面のディスプレイなんかタッチパネルでよいしょ、これで調整できるような感じなんですけど、こういう入力端子しかないようなディスプレイって明るさ調整ってソフトでやるしかないじゃないですか。そうなった時にこのディスプレイだけを買いたいなとかって思うと、なんかプラグインみたいなアプリをちょっと入れなきゃいけないんですけど、昔私が使っていたデスクトップライターってやつがですね、最近なんか Windows 10になってからか使えなくなっちゃったので、他に使えそうなソフトってないのかなってちょっと探したんですけど、今使えるのが Win10 ブライトネススライダーってやつがあるんですけど、これを使うと画面にそれぞれの明るさを調整するスライダーが出てきて、今目の前の大きいディスプレイっていうのと、この下のディスプレイですね、こういう下のディスプレイがあるんですけど、スライダーを使ってこの画面の明るさをこうやって変えれるような、ソフト的に明るさを変えれる機能っていうのがあるんですけど、この機能をもってしてもですね、今この縦長ディスプレイはマイナス1っていう数字になってるんですけど、明るさのスライダーが反映されないので、残念ながらソフトウェア的に明るさを変えるっていう機能がちょっと使えないディスプレイにはなってしまいますね。まあ、ちょっとこれなんか
あれなんですよね、なんだっけ、なんかその DDC とか CI とかっていうあの画面の明るさをコマンド経由で調整できるっていう機能がなんかその HDMI とかディスプレイの規格にあるらしいんですけど、今回のモニターに関してはですね、ちょっとそれが使えなさそうな感じなので、まあ、なんであまり明るさを調整したりとか色変えたりとかってそういうニーズがない人にとっては全然使えるんですけど、もうちょっと暗くして使いたいなみたいなことがあったりするとこのディスプレイってのはあんまり相性良くないなっていう気がします。まああとグラフィックボードとか Windows の機能で一括で変えるっていうことはできるので、夜間モードオンとかオフとかにすると全部のディスプレイの画面の明るさを変えたりすることはまあできるので、まあ、それで問題ない人はいいんですけど、このディスプレイだけどうかしたいなとかって思う人はちょっと要注意かなっていう感じがします。で今この縦長っていう状態になってるので、ツイッターとかの表示とかも他の方がされてるのでそれをやらないとして、ひとまず私としてはこうやって横向きに使いたいので画面を回転かけますね。ディスプレイの設定変更のところにあるで画面の向きっていうのは縦になってるので、それを、横にひとまずしてみようかな。上下は逆にならなきゃいけないけど、これで横なりましたね。で今下にタスクバーがうっすらいて、こういう感じの横長のディスプレイになってるって感じですね。でまあちょっとこの向きで使えそうだなってことが分かったので、一回ちょっと裏にスタンドを貼り付けてみたいなと思います。はい、ちょっともう両面テープでくっつけます。 3D プリンターでこれどれぐらいかな、1時間ぐらいかな、こうやって作ってるんですけど、でまあ今回ちょっと思いつきで5分ぐらいで作ったデータなんですけど、こういうスタンドってL 字型じゃないですか。これをこういう普通の使う向きで積層してしまうと、ここの接点がすごく狭いので、これを縮めるとパキッと割れちゃうんですけど、こういうスタンドはこうやって立てて印刷すると積層面がこの横方向になるので、こういう力にはすごく強くなりますね。なのでちょっとこういう 3D プリンターの出力の時はこうやって出すのかこうやって出すのかみたいなのかちょっとよく考えて作った方がいいかなと思います。これを今回は割り切ってもう裏に両面テープでちょっと貼り付けちゃいます。あ、いい感じ、いい感じですね。できた。できました。よいしょ。こんな感じのディスプレイになります。で、使い道なんですけど、今回はちょっとインフォメーションディスプレイっぽくしたいんですけど、こういう横長のディスプレイとか、そのインフォメーションディスプレイって最近あの自作 PC のケースの中に飾ったりとかして、あの CPU リソースとかファンの回転数とかを見るのに、使うモニタリングソフトみたいなのもいろいろあるんですけど、ここ最近なんかインターネット上で結構有名なのって、このなんて言うんだろうな、これ読み方がよくわかんないですけど、 AIDA かな、 AIDA64 AIDA64 っていうのかな、なんかこのソフトがあるんですよ。でこのソフトはなんかそういう CPU リソースとかの PC のリソースを表示するのを専門に作られているイメージで、まああとこのマイニングとかのステータスを表示したりとかそういうことができるようなソフトになっています。でなんかスマホ連動みたいなこともできるので、まあ面白いっちゃ面白いんですけど、まあちょっと有料版っていうのがあるので無償版だとできないこともあるんじゃないかっていう気配を感じるところと、あと私の目的としてはあまり CPU とかパソコンのリソースを見たいというよりは、なんか自分が知りたい情報を見たいみたいな、そういう感じなので、ちょっとこのソフトは今回向いてないかなと思って使うのをやめてます。これからちょっとなんかインフォメーションディスプレイ的なものを作りたいんですけど、まず最初にですね、まあ、こういうパソコンのディスプレイなのでマルチモニターという観点で言うと、まあ、ウィンドウ移動すれば普通にディスプレイとしても使えるんで、まあ、ここでなんか作業するみたいなのはゼロじゃないんですけど、一番変えたいなと思うのはまあ壁紙ですよね。ディスプレイを今私3台つないでるんですけど、3台それぞれ別々の壁紙に設定するっていうのがですね、結構めんどくさくて、個人用設定かな、壁紙設定するところってこの背景っていうところで設定できるんですけど、ここでモニター 1,2,3 っていうのが選べて、この壁紙をモニター2に設定とかってすると、この後ろにある 4K モニターの壁紙だけを変えたりとか、手前のモニターだけの壁紙を変えようと思うと右クリックしてモニター3に設定とかってやると、この下の壁紙だけ変えたりはできるんですよ。まあ、なので Windows の機能で頑張ってそれぞれの壁紙を交換するっていうのもありなんですけど、まあ、なんかやっぱりちょっとこう性的な壁紙だと面白くないなってもあるので、私が今回使うのはですね、まあ、昔から使ってるんですけど、 Steam ってあのゲームのプラットフォームがあるんですけど、このゲームのプラットフォームの中でウォールペーパーエンジンっていうのがあるんですよ。壁紙を動画にしたりとかするっていう機能があるもんで、ウォールペーパーエンジン、ゲームを起動するのと同じ感覚でパソコンそれぞれの画面に動画の壁紙が貼れたりするんですよ。ちょっとこれウィンドウ開いちゃうと後ろが見なくなるあれなんですけど、これを使うとですね、モニターをここで選ぶことができて、今 1,2,3 っていう3台のモニターがあるんですけど、まあ、例えばこの 4K のモニターとか選んで壁紙を変更して、このライブラリ自体も検索していろんな人がいろんなものを作ってるので落としてくれるんですけど、いろいろある素材を適用すると
これ、今 Windows のデスクトップの画面なんですけど、背景の壁紙がね、動画になったりとかね、できるんですよ。昔ちょっと Vlog 始めた頃にそういう壁紙使ってた時期があったんですが、こんな感じでグラフィックボードのリソースを送ってもいいんだったら背景を壁紙にできます。なので今回は普通に使うモニターの壁紙は解除して、今回買ったこの横長のモニターの背景だけをちょっと動画の壁紙とかにひとまずしてみようかなと思うので、どれがいいかなって感じなんですけど、こういうなんか本当本気でバリバリの動画のやつとかもあったりもするんですけど、ちょっと横長なんで横長の画面で見て様になる壁紙を用意しないとちょっといけないんですけども、うん、私結構これ好きなんですけど、このガラスから外を見てる風景の感じで、このガラスに雨水がつく感じですね。ちょっと画面が明るくて見えないかもしれないですけど、こういうちょっと動的な壁紙とかにしてひとまずいこうかな、今回はひとまずちょっとこれでいきます。で続いて、でここにインフォメーション的な情報をちょっと表示していきたいなと思うんですけど、で今回は改めて私もこういうインフォメーションディスプレイみたいな使えるソフトいろいろないかなと思って探してみたんですけど、自分の中でちょっとカスタマイズ性が高そうだなっていう点と、なんかしっくりきたなっていうところで、このデスクトップカスタマイゼーションツールレインメーターってやつをちょっと使ってみることにしました。あのですね、なんか感覚はあれでしたね。Vista とか Windows 7とか Vista とかの頃になんかあった、あの Windows のウィジットってあったじゃないですか。デスクトップになんか時計を置いたりとかメモ帳を置いたりみたいな、なんかああいう画面になんかを貼り付けるような機能みたいなのあったと思うんですけど、あれがソフトで単独で成立してるみたいな感じですね。でなんかいろいろいろんな人がそのウィジットを作っていて、それを自分の環境に取り込んで使えるみたいな感じがあって、こういう風になんかテーマを決めて壁紙からその時計から全部を一括で交換できるみたいな機能もあったりするものです。で今回私はこれを使ってみることにして、はい、でこのレインメーターっていうソフトをちょっとどういう風に使えるのかなっていうのをいろいろ探ってみた結果ですね、もうひとまずできちゃったので、こんな感じのことができるっていうのをちょっとご紹介したいんですけども、今レインメーター起動してないんですけど、これを常駐させるとですね、こんな感じですね。作例として全然ちょっとまだまだカスタマイズやる余地はあるかなと思うんですけど、こんな感じですね。これ今時計と曜日日付と、今 YouTube の登録者数と閲覧数をちょっと引っ張ってくるっていうウィジットがあったので、参考までにちょっとこれ使ってみました。これ自体はですね、本当あれなんですよ、ウィジットなんで、これ今マウスで動かしてるんですけど、それぞれが別のものになっていて、デスクトップの好きなところに置けるっていう感じですね。移動も自由だし、レイアウトも自由。このウィジットもめちゃくちゃたくさん種類があってですね、まあ私もいろいろスキンっていうのをダウンロードしてきて今入れてるんですけど、これ縦型のやつもあったりとか横型のやつもあったりとか、まあデザインのセンスとかにもよるんですけど、結構いろんなデザインのものがあって、そこそこのセンスのやつを私が今試してみてるんですけど、これなんてやつだったかな。で私が今これ使ってるのはソンダーっていうスキンで、カレンダーとか日付とか CPU リソースとかゴミ箱とか、そういうのが一括でソリューションになっていて、まあ、組み合わせれば統一したデザインで表示できるみたいな感じのものですね。まあ、あと天気とかもあって、ちょっと今ちっちゃいですけどウィジットみたいになっていて、何度晴れなのかみたいなのが表示できたりするようなウィジットもあったりします。こういうのをちょっと今統合したやつをダウンロードして入れてみたのと、YouTube の登録者数とかを表示するっていうスキンもいろいろ落ちたんですけど、このスキンの動作としてはインターネット上のホームページとかサイトの HTML とかのソースコードを解析して、ここにチャンネル登録者数が書いてるであろうっていうところから無理やりその数字を引っ張ってくるみたいな仕様のソフトになっているので、ちょっとグローバルで考えた時に日本語の YouTube とかそういうところの解析って結構難しいらしくて、どのスキンをダウンロードしててもこのサブスクライバーとビューの数が表示されないっていう問題がちょっと起こったので、今回私がそれを表示できるようにここを改造すればいいっていうのをちょっとウィキの方に貼っておくので、まあそれを参照していただけるといいんですけど、まあそのウェブのスクレーピングの技術を使って視聴者数と再生数を表示するっていう機能と、あとこのチャンネルの名前ですねを引っ張ってくるっていうものになっています。でまあこの数字もですねリアルタイムではないですよね。まあ YouTube の仕様だと思うんですけど、チャンネル登録者数とかも自分が普段見ているあの YouTube スタジオで出てくるチャンネル登録者数と、誰もが見えるチャンネルのプロフィールのページに表示されているチャンネル登録者数ってちょっと誤差があるというか、タイムラグがあるような感じなので、ここに出てくる数字が1人チャンネル登録者数が増えたらリアルタイムにカウントされていくかっていうと、そういうわけではなくて、ある程度の誤差というかある程度のタイムラグが発生するんですけど、一応表示することはできるみたいなので、今回ちょっとこういうのを作ってみました。でなのでもしレインメーターで YouTube のチャンネル登録者数を表示したいっていうのを日本語の YouTube のサイトでやりたいと思っている方がいたら、私の
ウィキのページを参照していただけるとここを改造すればいいっていうのが分かるかなと思います。で、まあ、この YouTube ロゴとかも標準ではちょっと表示されなかったりとかついてこなかったりするので、私がちょっとそれっぽく適当に5分ぐらいでアレンジしたんですけど、こんな感じのものを表示することができるっていう感じですね。まああとここに天気表示したりするぐらいかなっていう感じはしますけども、まあ、デスクトップ上になんかこういうウィジットみたいなのを表示できるディスプレイがあるのはそれはそれで便利だなと思って、今回からちょっとしばらく使ってみようかなと思っています。まあただ問題なのは今この動く壁紙っていうのを設定しているウォールペーパーエンジンなんですけど、結構ですねやっぱり GPU リソースを食うので、壁紙が動いているだけで結構やっぱりグラフィックボードのリソース食うんですよ。私の今の運用方法だとちょっとマイニングをしたいなっていうところがあるので、ウォールペーパーエンジンの方は止めてなんか静止画かなんかにちょっと入れ替えようかなと思ってるんですけど、うん、こんな感じで結構簡単に作れますね。まあ、Twitter のタイムラインを見るっていう使い方もいいんですけど、あのシゲゾーンさんで売ってるやつとか、あのエルソニックのモデルとか、あとタッチパネルが使えないので、結局これをマウスで作業して操作するって話にはなるんですけど、今回のこの私が買ったモデルはタッチパネルなんで一応こうやって指でも動かせるんですよ。まあ、そこはちょっといいところかなっていう感じですね。こんな感じで、なのでここになんか操作パネルみたいなのを並べといてスイッチをオンオフしたりとかっていう用途でも使えるので、意外とありっちゃありだなと思って今考えてます。はい、そんな感じでややこしい作業を結構あっさりの説明で終わってしまったので、手順を追って真似できないじゃないかって思われるかもしれないですけど、一応なんかこのソフトを使ったとかここの設定変えればいいみたいなところは概要欄の方にちょっとリンクで貼っときたいなと思いますので、まあ、こういうなんかインフォメーションディスプレイ的な使い道があれば、一応追廃用液晶を買ってみたけどツイッター見る以外用途ねえよなって思い始めちゃったりしてる人も多分いると思うので、もしこういうインフォメーションディスプレイ的な使い方で使い道が見つかるっていうんだったら、一度このレインメーターっていうのを試してみてもらうといいかなと思います。意外とあのスクリプトを自分で書いたりもできるので、プログラムできる人だったらやりたいことを自由にできるかなっていう感じですね。はい、そんな感じで今回は追廃用液晶上位互換のタッチパネル付きの 1920×480 ピクセルのディスプレイをインフォメーションディスプレイ化してみるっていう動画でした。うん、またちょっといろいろ作例考えてみたいなと思いますし、まあ、もしなんかこういうアプリもあるけどこれ使ってみたらとかっていうのがあったらご紹介いただけると助かります。なんかいろいろできそうな感じがするので面白そうなディスプレイですね。1万円ぐらいの無駄遣いにはなりますけども、興味がある方は一度見てみてください。